キャンプで使うんだけど、これ何？ DCM 着火ケース。その実力は使い方、中に着火剤を入れる、薪を組む、火をつける、簡単着火、安定した炎になる、空気の通り道になって燃焼効率が上がってそう。簡単すぎてすぐに散るタイム。ステンレス製で頑丈、何度でも使える。ホム旋盤メタル巻きかな。このデザイン好きだわ。詳しくは概要欄から。